はい、どうも、かずしどです。ということですね、ここですね、ある、とあるところに来ました。ただですね、ここはちょっとね、正直、名前を伏せさせていただきます。なぜここに来たかというと、本当に偶然なんですけど、今本当はですね、別のね、心霊スポット行こうと思ったんですよ。名前は東明堂ってとこ行こうと思ったんですよね。違う別名で言うと、首切り場ってとこですね。そこに行こうと思ったんですけど、ちょっとね、海水浴場じゃね、海水浴場なんですけど、近いので、結構人いたんですよ。で、また時期も時期なので、今日あと土曜日なんですよね。だからなおさら人が多かったので、ちょっとやめてね、ちょっと帰ろうかなと思った時に、まさかのね、ちょっと、砲台跡って書いてありまして、ここ砲台跡なんですよ。それだけは言います。砲台跡って書いてあったので、ちょっとここ、もしかしてワンチャンあんじゃねと思ったんですよね。ここね、見たら16時ぐらいしかやってないんですよ。16時から16時半しかやってないので、それでちょっともう今しかないと思ってね、来ました。てか、明らかに、ここ雰囲気やばいっすよ。結構出てますね。なので、ちょっとここでね、今日はやっていきたいと思います。それでですね、なんと、ここで、またまたね、来ちゃいました。一人。またまた来ちゃいました。それでは、呼ばせていただきます。それではどうぞ。はい、どうぞ。はい、ということで、またまた吉彦さんです。どうも、吉彦です、はい。はい、視聴者様ですね。吉彦さんでございます。でですね、実はですね、吉彦さんね、もう横須賀付近ですもんね。はい、そう。それで、ちょっとね、今日たまたま、本当タンスパンなんですけど、朝起きて、吉彦さんからね、ご連絡もありまして、心霊スポット行きたいと言ってたんですよね。はい、で、そこで、じゃあ今行きましょうって。そしたらまさかの、あ、いいですよって来たから、もういきなりですよね、本当に。なので、もう今、タンスパンで来て、もう本当にそのまま来ました。今、昼ぐらいですもんね、約ね、はい。もう昼過ぎぐらいなんですけど、で、東明堂すごかったですもんね。人が多かったので、それでやめて、たまたまここ通ったらね、まさかのなんか、砲台跡って書いてあったので、これ、ありますね、本当ですよね。吉野さん、これワンチャンありますよ。ありますね。ね、で、今日は、スピリットボックス使いません。はい。ゴーストチューブと、キネクトカメラ使っていこうと思ってますのでね。で、今日は吉彦さん、ちょっと協力していただいちゃうかもしれませんけど、はい、ぜひともよろしくお願いします。はい。はい。では皆さん、場所のはちょっと伏せさせていただきますが、16時半ってことは多分ちょっとね、ダメなとこなのかなと思ってますけど、心霊スポット化するのもね、多分よろしくないからと思ってるんですけど、でも心霊スポットという形でやらせていただきますのでね、いそうだなっていう風に感じで、来ました。でも絶対いると思いますよ。うん、だって砲台跡だもん。でね、ここね、今、多分地図も見たと思うんですけど、弾薬庫か。それがいっぱいあるんですよね。だから確実だとほぼ思うので、ではね、ここからじゃあ行かせていただきたいと思います。吉子さん、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ここからちょっと進んでいきましょう。お、待てよ。受付って書いてあるわ。これはもしかしてお金かかる系か？ちょっと今、すいません。下今ちょっと伏せますね。ちょっと伏せますので、受付って、あ、受付あるわ。あ、ほんとや。え、いくらかかるの？いくらかかるの？ここ。お金は書いてないっすね。今、左側だけ映します。左側はこうなんですよ。はい。左側。今場所映ってないので、はい。で、なんか今、やばい。なんか井戸が目の前にある。これもちょっと今、名前書いてあるので、ちょっとあれしますけど、下から行きますね。これ井戸？これ井戸らしいっす。すいません、失礼します。うわー、見えない。何も見えませんね。今これ奥なんですけど。何も見えないですね。堀井戸って書いてありますね。ちょっと進んでみましょうか。はい。こんにちはー。あれ？ここって、なんか、いくらなんですか？あ、無料なんですか？あれ？動画とかって撮っちゃいけないですか？大丈夫です。動画平気ですか？大丈夫です。あ、でも、え、なんですか？これ、普通に2人で行く感じですか？いや、ガイドつきますけれども。ガイドつくんだ。あ、理由があるんですよね。逆に、ガイドがつかないと入れないところがあるので。なるほど。その入れないところが見どころなので、ここは。ああ。撮影自体は全然、撮っていただいて構わないんですけど。でですね、今撮りながら行きますけど、今ちょっとね、5分ほど今ちょっとお話しさせていただいたのですが、ここはね、一応撮影 OK です。 OK なんですけど、ガイドをね
つけないといけないみたいです ね。今ね、ヨシイコさんと自分でちょっと聞いてみたら、ガイドの人が3人ぐらい出てきたんですよ。で、あのガイド付きでしたら大丈夫だって話を聞いたのでね、あのでもガイド付きだと行けるとこと行けないとこがあるらしいんですよ。はい、それが理由です。なので、あの行けないとこはちょっと行けないので、行けるとこだけ行きたいと思います。はい、では早速、行きますけど、やば、いきなりやばいんですけど、あ、やばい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 、雰囲気が、いやいや、もうこれいるやん。はい、で今これ見てください。これヨッシーコさん、これ どっちから行きます？地下施設と宝座。地下施設から。じゃあそっちから行きましょうか。じゃあ皆さん、こっちじゃなくて、こっち地下施設の方から行ってみますけど、待って、もう結構雰囲気出てません？出てる。ちょっと行きましょうか。入り口から初っ端出てますね。ヨッシーコさん、ちょっと正面、ね、これ響く。これちょっと、これいますね。なんかちょっとやばい雰囲気出てません？もうなんか上のトンネルとか怖い。いやいやいや、これあかんよこれ。いや皆さんこれね、ちょっと、ちょっと待って、これやばいやばいやばい。これ大丈夫ですか？ちょっと怖い。ちょっと皆さんこれ、ちょっと待って、俺これ正面映しますわ。これ結構やばいぞ。行きます行きます。では皆さん映しますで、ね、行きますよ。これやばくないですか？これ伝わるかな？ちょっと待って、これ絶対、いやいやいや、ちょっと待って、これ左側、いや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 、奥な、え、あ、何も見えない奥。なんかマジで言葉失って、ヨシシコさん言葉失ってんだけど。これかなり赤いやつよ、これ。奥にありますよね。ちょっと皆さんこれあかんわ。これめっちゃあそこ正面あるじゃないですか。マジ真っ暗真っ暗真っ暗あそこ。これちょっと行きましょうか。行きましょう。これ完全にちょっと俺ここでマジでやりたいわ。待って、これ右側。ああなるほどね。こことか撮ってみてましたよね。うんうん、はいはいはい。でこの隣、うわ第二貯水場。ちょっと待って、これいやこれはなんでこんなとこ見つけたん？吉子さんよく見つかりましたね。ここは偶然に。ちょっと待って、ここやばいって。結構マジ、いや後ろも結構えぐいっすよ。これ後ろもやばいわ。これはあ、この足と違います。今人ね通りますのでね。大丈夫？よしこさん、ちょっとあかんとこ来ましたかね。これよしこさん、真後ろ貯水路、ここやばいわ。ここで水を調達してたの？そういうことですよね。てかここマジやばいわ。もう雰囲気出てるわ。マジでマジでマジで。よしこさん、今なんか怖いこと言ってませんでした？今急に涼しいです。いやですよね、うん、結構めちゃくちゃ暑いのに涼しいんですけど、うん、なんで、うわ、ここドア半開きだけど、半開きだけど大丈夫？これ覗いてくださいと言ってるかのような。いや俺は無理だわ。ちょっと見ますね。見ます。いや、ちょ大丈夫？よしこさん、大丈夫？平気？いややめとこよ。ちょっと待って、ね、待って、よしこさん、なんか声聞こえた。え？絶対声聞こえた今。絶対聞こえた今。ちょっと待って、今絶対聞こえたって。今よしこさん何も言ってないですよね。もろに聞こえました今。なんか喋ってた今。かずちゃんだけじゃない、聞こえたの。いや今絶対聞こえました。女性いないもんだって。ない、私しか。かでは、このトンネルというかここやばいよこれ。奥行けるのこれ？いや、うわ、てか寒っ。いきなり寒くなったわ。うわうわうわ、何これ。ちょ、これはよしこさんやばい。これ今よしこさん、ちょっとそっち来てもらっていいですか？これほら、こんな感じよ。すっごい、こりゃすげえわ。
え、奥ね、これだと見えるんですよ一応。あ、見えないか。え、あれなんだろう。今肉眼だとなんかそこにあるっぽいんですけど、カメラだと映ってるんですよ。なんだろうこのカメラ。吉川さん、これなんですか。これ何、これ、なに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 、これ何。え、肉眼だと何も見えないですよ。え、え、何これ。え、怖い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 。え、肉眼だと見えないっす、何にも。カメラで映ってますこれ。そう、なになになに、これなになに。ちょっとここ一回引きましょうなんかここやばいわ、雰囲気出とるわ。はい、ということですいません、ちょっとこの隣ですね。次、うーわ、ドア、これすごいな。なんかもうほらすごい、なんかこの絵あるじゃないですか、イラスト、イラストと伴ってねえの、イラストと伴ってないこの怖さ、やばいなこれ。てかさっきの声何だったんだろうマジで。え、超怖かったっすマジで。これこっちも反対側の声ですよね。いや、イラストと伴ってないもんなんで、すごいなあ。あそこから入っちゃいけないのかな、もしかして。じゃあ行きましょうか。では皆さんどんどん奥行ってきますが、え、こんなとこあったん、こんなとこあったんすか。知らなかったんですよ。いや、知らなかったっすねこれは。え、吉川さん横須賀で知らなかったってことですよね。そうです、知らなかったです。いや、これほらまたドアあるよこれ、すっごいなこれ。うわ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 、すっ、うわ、なにこれ、第二エンペーブ、うん、多分そうじゃないですか。うわ、これだとやっぱ見えますね。あ、でもでもこれだって肉眼見えるじゃないですか、うん、さっき見えなかったもんね、見えなかった。そうなのにカメラだと見えるんですよ。え、何だったんだろうあれ。うーわ、すっごいなこれ。で、次この反対側、あ、ここは登っちゃいけないです。こういう感じで見て、何この雰囲気、何これ、わかんな、これこの先大丈夫ですか。はい、何だったら私ガイドが一緒に入れば行けますが、うん、ご案内しますか。どうします、この先はダメですか。え、あの砲台まで行きましょうよ。じゃあせっかく来たんですから。じゃあここで、あのカメラはいいんですよね。構いません、わかりました。今皆さんすいません、ここから先、ここから先はあのガイドをつけないといけないんですよね。それでガイドの方とちょっと今吉彦さんと3人で行かせていただきますのでね。じゃあそれガイドさん、そうです、今日よろしくお願いします。はい、ではね、済ませていただきましょうか。え、ここ入るんですか。ここ、え、はい、あ、ライト持ってるんですね。え、嘘、だからガイド、だからあの自由には入れないところですから。なるほど。で、動画を撮っていいんですよね。はい、わかりました、よろしいですか。はいはいはい、じゃあどうぞ。邪魔になんないで先行く。あ、じゃあ先行きます。はい、はい、じゃあ先頭で行きます。はい、で、あの突き当たりまで。あ、わかりました。はい、では行かせていただきます。しまって、寒っこれちょっと今後ろにガイドさんがいますね。後ろにガイドさんがいて、自分と吉志郷さんもいますけど、ちょっと待って、これやばいって。やばいですね。いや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 、これ、はい、じゃあそこでストップね。あ、これストップ、はい、ここでストップ。じゃあ説明をします。はい、この狭いところね、点灯室と言います。点灯室、点灯室、点灯室、はい、あの明かりをつけるところ、はい、なるほど、はい、でね、それはね、これからこっちです、ね、はい、次こっち、ここ入るところがダイヤッコです。いやー、はい、ダイヤッコに入る。はい、ちょっと待って、いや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 、これはすごいな。奥行ってる、ここ日本っすよね。ここにね、え、これなんすか。これは水の重さがこれくらいなんですよ。はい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 、ね、で、重さがね217キロもある。砲台はこの上にありますから、はい、ここから上の砲台まで上げなきゃ。お、ね、なるほど。これ溶断整理って言って、弾を上に上げる、ね、すげえ。ここにね、あの鶴瓶みたいにね、
上に滑車があって、鎖のチェーンを持って上までこれを持ち上げたんです。これ岩男性と言います。すごいな。あ、本当に奥にもあるわ。すごいな。ここで注目してほしいのは、天井の厚みなんですよ。天井の厚み。これね、はい、コンクリートでとって約 1.5 メートルのこの天井がね、はい、実はここができる寸前ぐらいから、はい、国産のコンクリートが手に入るようになって、ね、国産のコンクリートを使った施設としてはここは初めてなの。でまだね、鉄筋がありませんのでね、無菌なんです。だからコンクリートと砂と砂利だけで、はい、で敵への、ね、砲撃を受けても大暗部に火がついたら大変ですよね。あ、そうですね。でそれを守るためにね、厚みがなんとね、無菌コンクリート 1.5 メートルもある。へえ、ね、はい、でここの大暗部を守った、守るためか、はい、なるほど。この無菌コンクリートだけれども 1.5 メートルもあるっていうのがね、これなら4トン爆弾が落ちてきても守れますと。へえ、ね、4トンってすごいな。はい、ここでね、ダイバーで火薬に火は厳禁です。あ、そっか、それで安全な火薬がなんですか。なるほど、ランプラーが、ここのところに、ね、厚いガラスの壁がありまして、狭い部屋で、でまだ油使ってますから、万一火災が起きちゃいけないでしょ、うん、だから別の部屋にしてあるわけ。周りこんな感じですね。今よしおなんですけど、やばいよしお、よしおやばいね。では行きましょうか。すごいな、ここで。こちらですかね、階段ですよね。はい、ガイドさんも一緒です。どうして道だな。すごいな、これ昔作ったって思えんな、これ。作ったのすごい。すごいな、これ。すいません。うわー、またまたすごいな、これ。ここが高類堂と言います。それで、パンフレットにありますように、はい、あそこが第一宝座。はい。ね、で、こっちが第二宝座。こっちが第二。で、あのトンネルの向こうにあるのが第三宝座。うわー。ここにはね、大砲を備える宝座がね、三つありました。で一つの砲座に2門ずつ、はい、28センチ榴弾砲ね、設置された。これはすごいな、はい、こんなんなってる、はい、いや俺の顔真っ暗、俺の顔真っ暗だ。上げましょうか。ありがとうございます。やっぱ今明るい出ました。すごいな、これ。でまあ、150年も経ってますから、はい、歩くんですけど、ちょっと見学していただくために、あ、こっちは先生、逆側ですね。逆側行きましょうか。大丈夫です。さっき説明した下のね、これ弾薬庫からここへ弾が上がってきます。うわ、こう見ると怖いわ。はい、で鎖のチェーンで持ってガラガラガラってここまで上げます、はいはいはい、でもここからまた大砲の砲座のところまで10メートルぐらいありますから、はい、200キロのね、はい、弾丸はここにね、はい、木の枠があった、はい、だからこれがトロッコの線路の跡です。ああ、これか、ね、これ、はいはいはい、ここまでこう運んでくるんですね。これトロッコで運んでたらしいよ、はい、何これ。うわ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 、それでいよいよ砲座に入ります。おお、はい、なんだここね、ここに、28センチの榴弾砲、これが28センチの榴弾砲です。これですね、はい、すごい、これ大丈夫ですか、映しても平気ですか。平気ですよ。あ、すごいな、はい、でね、なんか穴ぼこみたいでしょうけれども、はい、これはね、撃ってる場所が知れると向こうから反撃を受けますね。あ、反撃、はい、ですからね、はいはいはい、穴の中に隠してあるんです。へね、あともう一つは、毎日敵から撃ってきた時に、はい、それを避けるためのこれをね、弾よけになるわけです、ね、弾よけなんだ。向こうからの砲撃をね、あのからあの大砲を守るためのね。ですからこんな土手が高い。あ、確かにね、土手が一番高いところに上げて、でこの重い217キロの弾が、高いとこから落ちてくると加速がつくでしょ、うんうん、だからね、より高いところまで持っていけばね、
それだけ威力が増すと。あ、なるほどね。だから海岸旗じゃなくて山のてっぺんに吸い付けた。あ、はい、で頭が高く上がってドスーンと落ちる。なるほど、はい、結構高さありますもんね、はい、すごいな、はい、落ちないでしょ気をつけて落ちちゃったらまずいですもんね、はい、皆さんこんな感じです。そうするとね、一番のね声を伝えるものです。あ、行っちゃっていいですか。ここにもありますから。おこれが伝声管です。これが伝声管、はい、声を伝える伝声。あ、ほんとすごっ、はい、あーとから、やってください、すごっ。あれここ若干奥見えんの。そうだ、これこれこれ、あれ隣の方台になります。はい、見ていい。うん、どうぞどうぞ。覗いて声出して。あ、はい、この方に一人行ってればね、はい、十分に会話ができます。へ、弾丸もね、みんな輸入ですよ、はい、そのうちにね、じゃあ船に乗っけた大砲を買おうと、うん、ね、ということで大砲じゃなくて軍艦を買うようになった。あ、軍艦ね、はい、はいはいはい、ありがとうございます。確かに分かるわ、ガイドつけないとダメって分かりますね。うん、ほんともう吉子さんの顔がなくなってる逆に手さけてる場合じゃないよこれ。でもすごいですよね、ほんとね。ノコギリから切り出してきました。なかなかすごいな。こんな形で運んでいきます。ガイドさん付きじゃないと入れないらしいですね、こういう入れ方を。いや、これ下に行くのかな。下にいっちゃっていいですか。ね、このもうすごいわこれは。じゃあちょっとじゃあ気をつけていきます。はい、すいません。あ、吉子さん、すいません。すごいっすね。吉子さん気をつけてください。マジで。はい。はい、じゃあ戻りましょう。もう雰囲気やばいよこれ。いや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 、すごいなこれ。はあ、はあ、はあ。さっきのね、弾薬ね。弾薬に。ここがすごいですね。で、ここすごいよね。はい、それが点灯室。そうですね、ここですよね。ランプの火を、はい、油をね、交換するところ、はい、そうですよね、はい、すごいわ。でもね、これ今ライトなしてもここはいけるな。反対側からすると、そう、これなしだと、うん、大丈夫。はい、やっぱ全然違いますね。でも寒いわすごい涼しいというか。なるほどな。いや、いろんな話を聞けました。すごいな。ここ道路なんですね。だけども敵場に大砲なんか撃ってきたら守らなきゃいけない。すなわち大砲を撃つ。やばいよ、やばい。そういうことで引き込まれそう、引き込まれそう。道路の上にかぶせた天井です。4人まで引き込まれそうだ。なんかここめっちゃ引き込まれそうです、マジで。やばい、ここに使われた建物の一つ。めっちゃ引き込まれそうです。すごい、引き込まれそうやもん。それから、まあ、あの部屋がありますけど、これは隠蔽できて、うんうんうん、普段は兵隊さんここにいないんです。あ、なるほど、ね、いざ戦いという時に駆けつけてくる。あ、だから兵隊さんの、ね、休憩所です。へ、ね、はい、兵舎です。全部で8つございます。はいはいはい。明るくするためにここは天井を張ってないわけ。あ、ね、でもその代わりにここのところに明るくもあるし、関係性も良くして窓がいっぱいある。え、入っちゃっていいんすか。え、だから私がついているから。なるほど、じゃあ入っちゃいます入っちゃっていいですか。へえ、あ、もうこういうところもガイドつけなきゃいけないんだ。なるほど。これ、うわ、これ入れて貴重する。うわー、え、兵隊さんね、すごい寒い。待って、これ寒い寒い。弁当を持って、水筒を持って駆けつけてくる。へえ。まあ、残念ながら雨に入ってますけど、はい、で、上の方に屋根が散らって、ね、空気を抜けてくるんです。兵隊さんが涼しすぎでしょ、ここ。はい、ここの、ね、まあ、兵隊さんがいざとなったらここへ、ね、泊まり込まないといけない、ね、だからか。うわ、いや、怖っ。すごいっすね。ここにね、桜のマークが。はいはい、この桜のマーク、はい、ギュッとありして撮ってて。桜のマーク、桜のマークかな。え、どこ桜のマークってどこ。あるあるある。え、どこどこ。これです。ここ。あー、ほんとだほんとだ。これか。なんですかこの桜のマーク。どこで作られたかっていうのがその刻印でもってわかるんです。へー、これね、
この桜のマークっていうのも、はい、やっぱりね、国産のレンガがね、大量にこういう建物に使うために、実は専門のレンガ工場ができた。でそのレンガ工場はどこにあったかというとね、東京の葛飾区に刑務所にレンガ工場を作って、はい、囚人に焼かせたレンガがこの桜のマーク。あー、なるほどね。はい、でそこでできたものを明治政府が買い上げて、うん、で、まあ、ここにも使われてます、はい、第二海保とかあの辺の海保にも同じくね。はい、で吉子さんね、今ガイド終わりましたけど、多分だいぶ長かったので、あ、もう途中で切りましたちょっと本当に申し訳ないんですけど、ガイド長すぎちゃって、今やっと今いなくなったのでね。でここで今回りますね。今ここにいるんですよ。すごいですよ、ほら。でここちょっと奥まだ行ってないんですよ。あそこ行き止まりらしいんですよ、ガイドに聞きましたら。であそこちょっと怪しいので、あそこでキネクトカメラとゴーストチューブやりたいと思いますのでね。吉子さん初っすよね、はい、目の前で見るの、はいはい、ちゃんと証拠いますからね。楽しみです、はい、俺はやらせしねえから、やらせしないんで、はい、ちゃんと証拠いますので、ちゃ、うん、ちゃんと見ますので、はい、よろしくお願いします、はいはい。まず吉子さん、ここでキネクトカメラやりましょうか、はい、これどうします、いたらマジでキネクトカメラ使います、いきます。あの、申し訳ないけど映ってほしくないんだけど、映ってないですね。一応行ってみましょうか。さあ、頼む、映んないでくれちょっと待って、やばいとこあるわ。映った、映った、映った、映った。ちょっと怖い。いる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 、そこやん。え、もろ人型じゃないですか、うん、いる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 、今手触れてるんですけど今。え？彼女は誰ですか？え、私ですか？彼女は誰ですか？もう吉子さん震えてるもん今俺カメラ持っちゃいましたあまりにも吉子さんちょっと怖がっちゃったんで。悲しい。え？悲しい？え？わかんない、わかんない、ない、ない、ない。何の？すいません、焦げた。あー、なるほど、顔が引きずりますね。そうっすよね、これはちょっと。彼女は私に言った。彼女は私に言った。はい、どうも、カズシドです。今ここトイレと。でもね、ここね、今すごいさ、綺麗になっちゃったの。前は古い時はやっぱここでもなんか出るって話を聞いたけど、うん、まあ、頭でかいな。それで頭でかかった、今ちょうど俺の頭ら辺に入ってる、うん、まあ、ここは防空壕ね、やってるところだから、はい、そう、あそこのさっきのところ続いてるの、うんうんうん、そう、反対側ちょうど、はい、実はね、最近ね、心霊 YouTuber さんがねよく使ってるおもちゃなんですけど、まあ、おもちゃというかね、おもちゃですね、はい、それがこちら、じゃじゃーん。これ皆さん知ってます？このおもちゃの名前はマネマネお猿と言います。はい、何で使われてるかと言いますと、こんな感じです。こんな感じです。どうも、カズシドです。どうも、カズシドです。真似してますか？真似してます。あれ、はい、はい、どうも、カズシドです。今日もですね、なんと心霊スポットに来ました。で、ここの名前なんですけど、3分間トンネルです。多分ね、皆さん結構ね、ご存知な人もいますけど、ちょっと3分間トンネルに来ました。現在ですね、3分間トンネルは、あ、その中には入れないっぽいんですよ。でも説明今とちょ読ませていただくと、観音崎自体も心霊スポットとして有名ですが、
必ず話題に上がるのがこの3分間トンネルです。スイッチを入れると3分間だけ、明かりがつくことからこの名前が呼ばれてます。でもね、実際ね3分じゃないらしいよ。だいたい1分か2分らしい。なんか前入れた時はね。でなんかね、中にね牢屋みたいなのがあるみたいで、なんかね、あの取り憑かれたらいう人はなんかね牢屋を舐め回したりとか人もいたらしいよ。そういうなんか現象があったみたいで、実際に横須賀ではランキング4位なんですよね。4位に入ってるんですよね。うわぁ、入ってますね。はい、見てください。ここが3分間トンネルです。やばいやばいやばい、奥何も見ないよ。これがスイッチで、多分これ押すと電気がつくのかな。今使ってもいいのかな。一回つけてみようか。3分間トンネルいいですか。これわかんない。あ、ロックかかってます。あ、ロックかかってるね。多分今使えないのかもしれない。では早速やらせていただきます。どなたかいますか。今なら話せますので、もしよかったら話してください。ごめんね、今話の途中ね。あ、ちょっと寒くなんなかった。俺感じてる。ちょっと今寒くなって、なんかちょっとね空気変わった気がする。ごめん、なんかちょっと感じてきた。いや、俺冗談だけど、明らかにちょっとさっきよりか寒い。お、急に、どうした？ポコンってなってる。え？ポコンってなった。何？音？ポコンって。どこで？いや、これ鳴ったじゃん。俺この辺から聞こえましたけど。俺ここ。ここだよね。え、俺何にも聞こえなかったけど。え、それじゃスイッチ入れました。どなたかいらっしゃいますか？緊張してんの？